皆さんこんにちは、丸川です。今回はアシェットのヴァルキリーの続きをやっていきますよ。さて今週は第43号。前回までは反応弾を作ってきましたね。そして今週からは、新たな武装を作っていきますよ。はい、こちらのミサイルアローを作っていきます。前回までの反応弾に比べると、かなり小さなミサイルですが、こちらも VF1 によくついている武装ですよね。ということで、今週も始めていきましょう。はい、今週も始まりました、週刊ヴァルキリーを作ろう。今週は第43号ということで、こちらのミサイルアローを作っていきます。反応弾に比べると本当に小さいですね。まずは、ミサイル本体を合わせていきます。ミサイルのピン3箇所に接着剤をつけて、合わせていきましょう。そういえば皆さん、ヴァルキューレライブツアーの当選結果はいかがでしたか？私は、M 玉とシリアルの方は全滅で、ついこの間ホームページ抽選の結果が来たんですが、ご用意できませんでした。名古屋行きたかったなぁ。しょんぼり。まあ、まだ東京公演の結果が出ていませんので、そっちで当たってくれているのを願うばかりです。早いもので今週からツアーが始まるので、行かれる方は楽しんできてください。あ、グッズの方が届き始めているので、そちらも近々ご紹介していきますよ。それで剥見立てに戻りまして、今接着したミサイル本体に磁石をつけていきます。こちらの磁石は、前回のように向きの指定がありませんので、取り付けるときは、特に向きなどは気にせずに取り付けましょう。それではいつものように、竹串を使って接着していきます。そういえば、今月は勝手にマクロス強化月間を開催していて、現在プラモデルを絶賛制作中なので、もう少し待っててください。それと、あるものに少し手を加えて〇〇〇みたいな、DIY 的なこともやろうとしているので、お楽しみに。もちろんライブグッズ紹介や、歌マクロスもやっていきますので、そちらも合わせて楽しんでいただけると嬉しいです。はい、磁石がつきましたね。お次はミサイル後部のノズルを取り付けていきます。ミサイル本体の後ろに穴が開いているので、接着剤を塗っていきましょう。接着剤を塗ったら、ノズルをつけていきます。ノズルも向きなどはありませんので、そのまま差し込んで接着していきます。こんな感じです。次に、ミサイルの先端に黒いパーツを接着していきます。こちらのパーツ接着してから気づいたんですが、接着剤を使わなくても十分はまります。接着剤を使うか、使わないかは自己判断でどうぞ。黒いパーツはこんな感じでつきます。しっかり奥まで差し込みましょう。最後に今つけた黒いパーツに、シーカーを取り付けていきます。こちらはよく見ると、周りに突起がついているのがわかりますね。この突起を、ミサイルの分割線と平行になるようにつけていきます。わかりづらいですが、分割線と平行になってます。こちらのパーツですが、接着しなくてもしっかり固定できているので、私は接着しないでいきたいと思います。こんな感じで、ミサイルアローの完成です。今週の作業はここまで。さていかがだったでしょうか？今回の VF1 制作。
今週から新たな武装としてミサイルアローを作りました。そして次回はミサイルアロー、そうなんです、またミサイルアローなんです。ここからまた同じ作業の繰り返しになってしまいますが、また見に来てくれると嬉しいです。雑談等を交えながら完成まで毎週作っていきますので、チャンネル登録もしてくれるともっと嬉しいです。最後までお付き合いいただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。